はい、皆さん、今夜まで動画を見てくれてありがとうございます。ポケモン大好き、ピカチュウ大好き芸人系 VTuber のゆまるんと申します。今回はですね、ポケモンカード最新弾ハイクラスパック VMAX クライマックスが発売ということで、ピカチュウに会いたくて3ボックス買いました。それでは開けていきたいと思います。はい、では1パック目いってみましょう。日本雷エネルギー、バリヤード、ブースター、イワンコ、たっぷりバケツ、ママホイップ。あ、これも可愛い。ユーリ。あ、今回ユーリがね、すごい人気らしいですよね。ヤルユータン。あ、フーパ。アサルトゲートのフーパだ。やだ、ブラッキー VMAX。ブラッキー VMAX ね、めちゃくちゃ欲しくて、もう、めちゃくちゃ欲しかったカードなんで、これはめっちゃ嬉しいです。あ、そして、全エネルギーのミラー。はい、じゃあ2パック目。はい。やばい、ぐちゃぐちゃになっちゃった。あ、ちょっと見えてしまった。基本水エネルギー、ちょっとぐちゃぐちゃになっちゃったな、これ。多分一番最後に出るべきカードが2枚目に。ヤルユータンの、可愛いな、これ。キャラクターエアですね。誰だっけ？すごい見たことあるんだけど、誰だか忘れちゃった。ちょっと忘れちゃったんで、よかったら、コメントで教えてください。サルジエ。これサルジエね、強いんでね、めっちゃ嬉しいですね。ミカルゲ、キワラシ、雪かぶり、お迎えちょうちん、マリー、ハイドアクエネルギー、ドータくん、モスノウ、あ、ミミッキ VMAX！VMAX がめっちゃ出る。いや、ミミッキ VMAX で今回このアセロの予感を出して使っていたなら、乗せるダメカンの数は13個になるってことなので、メッソンとか、モココじゃない、メリープとか、そういうポケモンを借りに行けるっていう性能をしてますね。いや、これのね、キャラクターレア、アセロラちゃんと一緒にいるのがすごい可愛いんですよね。はい。じゃあ3パック目。鋼エネルギー、糸丸、レドウシ、石変人、慶応水晶、西の墓地。あ、冒険家の発見。あ、めっちゃいい。いや、これ強いんですよね。山札からポケモン V をね、持ってこれるんで、めちゃくちゃ有料カードが収録されてます。クレセリア。えボスの指令の SR？ マジでやった。かっこいい。フルノダレさんじゃん。めっちゃ嬉しいな、これ。これはもう毎日使うカードなんでね、めちゃくちゃ嬉しいですね。いやー、フラダリさんといえば、なんかこの縦紙が面白いってネタにされがちなんですけど、効果がね、めちゃくちゃ強いですよ。ボスの指令は、もうカードのね、これが入ってないとデッキのね、フィニッシャーになれないくらい強いカードなので。やっためっちゃ嬉しい !SR 出たいや、幸先いいぞ。私的にはボスの指令嬉しいんで。パルスさん V、デデンね、かわいい。いや、このデデンね、めっちゃ可愛いですよね。これのね、キャラクターでは欲しいな。ただね、技はね、もう、相手のサイドが残り枚数1枚なら60ダメージ追加で相手のバトルポケモンを混乱にすると。いや、あと1枚しかないのに、この子で60ダメージ追加してる場合じゃないんですよ。そこも含めて可愛いんですよね。そしてパルスワン。パルスワンね、今回、送電の方の強いパルスワンが入ってますね。はい。じゃあ、次行ってみます。基本草エネルギー、雪はみ、EV、めっちゃ可愛いな。シンボラー、オーロラエネルギー。あ、ガラルの仲間たち。これめちゃくちゃいいですよね。絵がすごい良すぎる。今回ね、普通に収録されてくれてありがたいです。アローラの仲間たちはもう今、わけわからん値段してますからね。普通にパックで収録されたのはありがたいですね。カラマネロ、アップリュー、なんだ演劇ウーラス、コクババトレックス V。これは何枚でも欲しいです、私。欲を言うと、コクババトレックス VMAX の SR? キャラレアとか欲しいですね。はい、レベルボール。ミラーだった。基本アクエネルギー。ボアルン。今回ボアルンも全部の電気がね、入ってて可愛いですよね。ダクマ、メリープ、ローズ、回収ネット、キャプチャーエネルギー、ケンタス、勢いがある。ガチフサグマ、バシャム V! やった。いや、バシャム持ってないんですよ。ヤノワールの、キャラクターレア。松葉さんだっけ合ってるかなめっちゃ、かっこいい。借り方がね、なんか、不思議な、色かな色合いが不思議なのかな ?6 パック目かな行ってみます。基本、糖エネルギー。メッソンこれどんどん呼ぶのメッソン。雪の王。ラルトス。モミ。ネリの扇。サンダース。チェリムかわいい。笑顔が可愛すぎます。サンダー、レンゲキューラース VMAX。めっちゃ VMAX 出るじゃん。VMAX が3枚目？これ3枚とか出るんだ。知らなかった。ピオニーのミラー。基本雷エネルギー。ドーミラー。ガラルジグザグマ。チェリンボ。
穴抜けの紐、火と炎エネルギー、火花、ヘルガー、これ欲しかった。一撃の方向のヘルガーね、強いんでね、嬉しい。色ルブ、レックード V、かっこいい。で、ユアンコだ。これ、アローラの、なんだっけ、裸の博士。裸の博士。名前が、バーネット博士と結婚した人。顔が変。誰だっけ。コメントでよかったら教えてください。もうなんかキャラクターが多すぎて、誰だっけってなっちゃうんだけど、なんかそこも含めてなんか思い出がね、蘇りますね。炎エネルギー、投げつけ去る、山割る、人影、メモリーカプセル、コーティング、鋼エネルギー、ターフスタジアム、一撃ウーラオス、かっこいい。サーナイト、連撃ウーラオス、やったの V。あれ、さっき出たのが VMAX だから、レインが一つ揃いましたね。そして、ガラルバニラードのミラー。よし、あとね、2パックですね。10枚入ってるけど、10パックしか箱に入ってないので、結構なんか、サクサクいけますね。基本、超エネルギー、タッツ、イードル、まっすぐマ、ピオニー、お祓いグローブ、水の塔、チェクロム、キングドラ、ブラッキー、ブラッキーの SR？ キャラクター SR？ あれ VMAX？ ちょっとわかんないんだけど、これもしかして SR2 枚箱なのでは？ちょっとわかんないや。てかブラッキーめっちゃ欲しかったからさ、嬉しい。これの後ろにいるのはね、あれですね、カリンさんですね。ヘルガーのイメージ強いけど、今回ブラッキーとの収録で熱いですね、もう。ブラッキーは本当に人気のあるカードなので、人影のミラー、最後です。基本草エネルギー、マイカ、ショワーズ、カジッチュ、ハンターグローブ、パープル、パワフル無チョークエネルギー、全然言えてない。取り使い、インテレオン、これ地味に嬉しいな。これ結構強いんですよね。クイックシューターのインテレオン。マルマイン、やった、ニーフィア VMAX かわいい。幸せです。ニーフィアとピカチュウ出るのは嬉しい。そして、オーシャン水エネルギーのミラー。1ボックスね、開けてみたんですけど、なんとね、キャラクターの SR のカードと、トレーナーの SR のカードが1ボックスから出ました。こんなことあるんだ。すごい嬉しい。なんか、スペシャルアートみたいなんでね、このブラッキーとか。でもスペシャルアートか実質。こんな感じで、キャラクターレアとか、イラストアドなね、カードがいっぱい入ってる上に、対戦でも有能なカードがたくさん入っていて、今回ね、ポケカン始めるならかなり解読というか、始める人におすすめしたいパックになっています。私、あとね、2ボックスあるのでね、次のね、開封もぜひに遊びに来てもらえたら嬉しいです。これからもポケモンのカードの開封やポケモンのゲームを遊んだりしていくので、よかったらまた遊びに来てもらえたら嬉しいです。それでは次の開封や配信でお会いしましょう。ご注意まるん、またねー。